今日はですね、コペンのルーフ周りの異音についてのお話をしたいと思います。ルーフが開くオープンの車ですので、異音が生じやすい車でもあります。異音というのは何で発生するのかというと、ズレが生じることによって異音が発生をします。じゃあズレは何で生じるのかっていうことですが、一つはこの走行によって発生する振動ですね。これによって生じるズレがあります。そしてもう一つはこのルーフが稼働しますので、稼働するたびに少しずつ生じるズレ、これによって異音が発生するということが考えられます。そして異音の種類ですけれども、大きく2種類あると思います。一つは構造そのものから発生する異音が一つと、そしてもう一つは周辺部品と干渉することによって発生する異音、この2種類あると思います。ではコペンでこのルーフ周りで衝撃や振動の影響を受けやすい場所といえば、発生する場所としては3つ考えられます。一つはこのルーフを支えているリムーバブルルーフヒンジというこの部分と、閉まってきたルーフを固定するための器具であるルーフロック、そしてルーフとボディを最終的には支えていることになるウェザーストリップ、この3箇所が最も影響を受けやすい場所だと思います。今回はそのうちルーフロックにあたる部分のお話をしたいと思います。このコペンのルーフロックの部分ですけれども、機能的には2つの機能があります。一つはルーフをこの A ピラーの部分ですねに引き寄せる機能と、そして引き寄せたルーフをしっかりと固定する、この2つの機能があります。その2つによって稼働するルーフをこのクローズ時にフロントピラーに固定する役割があります。問題はそれを固定する際にズレが生じて異音が発生するということになります。それではルーフロック部分のガタつきの補正方法について説明したいと思います。必要な工具は T30 のトロックスレンチをお勧めいたしますが、必要な工具は基本的にはそれだけです。で、内容ですが、フロントピラー側にあります、センターロックキャッチという部品名になりますが、この部品の固定位置を調整するということになります。まずこのルーフを開いてください。そしてこの状態にしておきます。次にセンターロックキャッチの固定用のスクリュー2箇所、同じものですが2箇所ありますが、これを緩めてください。完全に取り外す必要はありません。このルーフロックキャッチを取り外すことは今回しませんので、2箇所のスクリューを緩めてください。そして緩めるとこのセンターロックキャッチというのがガタガタと手で揺するとガタガタと動くようになりますので、室内側にずらした状態で2箇所のスクリューを仮止めします。ここでのポイントはセンターロックキャッチを室内側に寄せて仮止めすること、それから仮止めの力加減ですが、手で押せば強く押せば動く程度、簡単には動かない、ガタガタはしないけれども強く押せば動く程度に仮締めをすること、この2点ということになります。センターロックキャッチは左右2箇所ありますので、同じように仮締めをしておいてください。次に
センターロックキャッチの仮止めが終わったら、ルーフを操作してルーフを普通に閉めてください。ルーフが移動してきてクローズの状態になると、ルーフがこのセンターロックキャッチに当たって少しずれるはずなんです。でそれがポイントになりますが、普通通りに閉めてください。そしてルーフが閉まりきったらルーフロックをかけてください。ルーフのクローズ動作が終了し、ルーフロックをかけて終わったらセンターロックキャッチを本締めしてください。2箇所のスクリューを本締めしてください。以上がルーフロック部分のガタつきの補正方法になります。ルーフロック部分のガタつき解消のために、ネット上ではよくこのくぼみに刺さるピンの部分に指サックをかけたり、また、ルーフの方についてある金具に調整のダイヤルがあります。でそれを回して解消する方もいらっしゃいます。ルーフロック部分の調整という意味ではその2つとも場合によっては有効だと思います。ただ、ルーフロックのピンの方にはもうすでに樹脂製のカバーがついていまして、それによって発生するというのはちょっと考えにくいというふうに思われます。それともう一つ、調整ダイヤルによる補正の方法ですが、これについては実はセンターロックキャッチ部分のこの反対側のところにスイッチがついていまして、このスイッチが入ることによってルーフがちゃんと閉まったということを判定しているわけなんですが、ルーフについてある側の金具の調整ダイヤルを回すと、場合によってはスイッチが入らなくなってしまう可能性があります。ピンに指サックなどをかぶせて取るルーフロック部分のガタつき補正の方法やダイヤルによる補正の方法についてはご紹介させていただいた方法によってもなおちょっと調整しないといけない場合になさるといいかと思います。